発車いたします。ご乗車されるお客様、車内にてお待ち合わせください。6番乗り場から新快速姫路行き発車いたします。ドアにご注意ください。JR 当時時間におきまして、踏切のスタンドを降りているという連絡が入りました。ただいま安全確認のため速度を落として運転いたしております。この先々の駅での到着時刻に遅れが見込まれます。ご利用のお客様にはご迷惑をおかけいたしますことをお詫び申し上げます。お客様にお知らせをいたします。ただいま前方の踏切にて踏切の非常ボタンが使われておりますため停車いたしております。運転再開までもうしばらくかかる見通しとなっております。ご利用のお客様にはご迷惑をおかけいたしますことをお詫び申し上げます。踏切をお待ちのお客様にお知らせとお詫びを申し上げます。ただいま先の踏切にて踏切の非常ボタンが使われております。ただいま踏切の安全確認